2022年10月2日より、テレビ東京、アイコン Z ドリームズ・フォー・チルドレン、男性部門、第2章、の放送がスタート。今回は、靴のひろとさんについて紹介します。まずは、靴のひろとさんのプロフィールをご覧ください。靴のひろとさんは、2002年1月30日生まれの21歳、2023年2月現在。身長は、推定172から174センチメートルと思われます。愛知県三輪郡出身。EXPG は名古屋校所属。靴野という名字は珍しいですよね。全国でおよそ260人しかいないそうです。得意なスポーツはサッカーで、小中高校ではサッカー部だったようです。小学生の時にリフティング1000回に成功していて、自宅には回数に応じたメダルや1000回達成者のみに贈られる盾が飾ってあります。憧れはエグザイルセカンドの小吉さん。小吉さんの写真集やポスターを集めているガチ勢です。小吉さんの初ソロツアーのファイナル、札幌、も見に行ったそうです。趣味はフィギュア集めと温泉巡り。フィギュアは自室のケースに入れて飾っています。一番くじを一発で当てる強運の持ち主でもあります。お父様もフィギュアがお好きとのことで、一緒に収集しているそうです。ジェネレーションズのユナイテッドジャーニー・ジェネレーションズを見に行ったのがきっかけでアーティストを目指すようになったそうです。ジェネレーションズの歌声やパフォーマンスだけではなく、ライブの構成にも感銘を受けたそうです。 LDH のアーティストになりたいという絶対的な目標ができたため、アイコン Z のオーディションが開催されると知った時は迷わず応募したそうです。靴のひろとさんはアイコン Z オーディションのために約2年間通った看護専門学校を退学しています。看護専門学校を辞めるときはお母様から泣かれて反対されました。看護師として安定した生活を送ってほしいという親心があったそうです。看護専門学校に通っていた息子が突然 LDH アーティストを目指したいと言い出したら、確かに驚きますよね。しかしお父様の本当にやりたいんだったら自分のことだから好きにしたらいいよという言葉に背中を押され、オーディションに参加。今ではお母様もアイコン Z を毎週見ていて、誰よりも応援してくれているそうです。温かい家族の中で大切に育てられているのがわかりますね。アイコン Z の中でもボーカル歴2年とは思えないほどのシンガー、しっかりとしたスイートボイスに注目が集まっています。金銭的な理由でダンスは習ってこなかったので、わずか1ヶ月というダンス歴でオーディションに参加。自分より年下の子が自分よりもっとできていると感じたり、周りの人がすぐできることに焦りを感じて不安な毎日を送っていました。そんな初心者の靴野さんがアイコン Z 参加者のベテランダンサー勢に食らいついて奮闘する姿に、多くのファンが胸を打たれたことでしょう。特にクルーナーズでは未熟な美しさを歌ったウォーターベイビーを不慣れながらも一生懸命にパフォーマンスして感動を呼びました。靴野さんはいつも個人よりチームとの絆を大切にしています。不安な毎日を打破したきっかけはチームとしての団結を感じた時だそうです。メンバーとぶつかり合い本音を打ち明けていくことで絆が深まり、成長を感じた靴野さん。日本武道館への意気込みを聞かれた際にも、自分が勝ちに行くんじゃなくてチームとして最高のパフォーマンスをしてお客さんに喜んでもらい、そこで初めて自分の夢をつかみ目標を達成したいとコメント。ダンス歴は浅いものの、初めから意識を自分ではなくお客さんに向けているのは立派です。2022年の公式ツイッターで、いよいよ新学期ですね。会社や学校は忙しいと思いますが、皆さんの心の支えに少しでもなれるようなパフォーマンスができるように頑張ります。一緒に頑張りましょう、とツイート。ファンと同じ目線で語りかけているのが好印象ですよね。第2章ボーカルランキングではプロデューサー陣満場一致の1位を獲得。歌唱力は随一と言って良いでしょう。踊りながら歌うことにも少しずつ慣れてきたようで、第1章の時とは見違えるほど成長しています。小柄な体型から想像できないほどのパワフルかつ繊細な歌声。第2章では歌が得意なメンバーが集まったウルフハウルハーモニーに所属してボーカルを担当しています。白い肌に加えて髪をピンクからシルバーに染めたことで幻想的なオーラをまとっていますね。 LDH で唯一無二のボーカリストになれるように願っています。これからも靴のひろとさんの活躍を応援します。